今回は国枝先生と行くオアフ島2人旅ドキュメンタリー。ノープランの旅だったはずが毎日奇跡的なことが起こりまくりました。前編は1日目から4日目までをダイジェストでお届け。リカ子がハワイで踊ってる様子もちらっとお見せします。一緒にハワイ行ってる気分で見てくれたら嬉しいな。まずは福井を出発する様子からどうぞ。アロハ、国枝平和ならに境フラスタジオ境国枝です。娘のリカ子です。今日は小松空港に向かっています。今から小松から羽田、羽田からホノルル、オアフ島に行ってまいります。最後の日本でのお食事でお蕎麦です。今回は羽田第2ターミナルから出発です。珍しいよね、第3じゃなくて第2なのにね。行ってきます。ホノルル空港着きました。ハワイ到着。ホノルル空港出発です。念願のゆっちゃんコリアンに来ました。ホノルル空港着いて最初はここですどうですか？絵も出ない。おいしい。ホテルに到着しました。お部屋です。かなり広くてびっくり。いい感じ。まさかの2階でしたビューもこんな感じ。もうこんな感じです。みんなに手振っちゃおういいな感じです。いい感じでも。はい、広いね。いい広いね。夜にホテルに来ました。飾り付けをしているわ。ショップミュージアムに向かいます。
ไม่โอ้ยเดียไอ้ตาลายแค่มีภาวนาลาวนาบายนาบัวนาบุลาวิวลีตัวยังมีอาคาอุบาปะบันวันวันโ6時過ぎですおはようございます4日目の朝です KCC ファーマーズマーケットに来ていますこちらはメンバーの方らしいです。メンバーの方は7時に入れるけど一般の人は7時半らしいです。